に土砂が溜まると、それ以上復活が進められなくなるため、土砂が混じった水は地上へと繰り出される仕組みになっています。この方法なら、地下の避難所に土砂は落ちないように思いますが、実際はどうなんでしょうか。そこでこちらは内田のドリルで地上から直径70センチの穴を掘りながら2メートル下の空洞まで貫通させます。その際に地下がどのような状態になるのかを検証します。安全を確保するため、地上と避難所に見立てた空洞20パック同士は携帯電話で常に連絡ができる状態に。空洞20パックが常に手が空くように開いたのを確認しました。お願いします。さあ、今ドリルが入っていきましたけど、どうですか？少しずつですね、ちょっと土がパラパラと落ちてきました。なんちゃん若干の土砂がこぼれるものの変化はありません。しかし